はい、こんにちは。こんにちは。ちりやくん石川です。山根です。今回はですね、サビキ釣り、おお、来ました。やった。釣り初心者の方向けに、紹介した動画って結構いろいろあるんですけど、うん、その中でもこの釣り方はすごい、すごい、トリックサビキっていうね、はい、1年前ですね、はい、の2月、2月に、あの真冬でなかなかこう回遊魚が難しい時期に、待ってるだけ渋い中でもちゃんとアジが釣れるんですね。結構感動した釣り方で、思い出ですよ、思い出、はい、まあ、そんな釣り方があるんですけど、普通のサビキと違う点でいうと、まず餌をつけるんですよ。サビキ釣りなのに、サビキ釣りって基本的には、餌じゃない、疑似餌ですね。疑似餌、あの魚の皮とかを使って疑似餌を使ってる釣り方になるんですけど、それじゃなくて、餌を使います。餌をつけて釣る釣り方になりますので、疑似餌って結局餌のように見せかけなきゃいけないんですけど、まあ、それって魚の活性、いわゆる魚が元気で餌を食べたいっていう時にしかなかなか釣れなかったりするんですよね。僕らルアー釣りよくやるんで分かるんですけど、なかなかね、そういう状況じゃ難しいっていう時でも釣果を出しやすいのがこのトリックサビキという釣り方になりますので、ちょっと山根さんの方にですね、準備とかを解説していただきつつ、出張の方に釣れると思います。はい、というわけで今日もよろしくお願いします。お願いします。じゃあトリックサビキに必要なものから紹介していただきたいと思います。はい、まずはサビキですね、はい、これ専用のサビキがあります、はい、こうやってね、トリックサビキと書いてあります、はい、何が違うって、サビキって普通バケって言ってこう疑似餌がついてるんですけど、はい、トリックサビキにはそれがついてなくて、はい、代わりに1本の針に2本針がついてます、うん、ね、トリックサビキっていうのはこの針一個一個に餌をつけます。でその餌がよく使われる編み込ませ、はい、これを全部の針につける。それは釣れるでしょっていう、うん、で一個一個手でこうつけていくのはすごい大変な作業になるので、こういうね、スピード餌つけ機っていうのが出ます、うん、はい、これは単体でバケツ一体型のも売ってます、うん、まあ僕的にはバケツ一体型を最初はね買った方が便利かなと思います。で僕らはこうやって別にバケツを持ってます。これやっぱ海釣りって手を洗ったりするのが手棒高いんでできないんで、水汲みバケツはね必要です。でまあこんな感じでバッカンにセットしてもらって、あと必要なものは重りか。トリックサビキ、餌をつけるサビキなのでカゴなしでも釣れます。なのでこうやってね、商品の中に重りがついてるものもあります、うん、でもちろんちょっと欲深い人はこうやってカゴつけても大丈夫です。魚の寄りが悪い時とかは下にカゴをつけて巻き餌もしながら針に餌をつけて両方でやるっていうのもあり。次サビキに使う竿なんですけど、3メーターから4メーター半ぐらいある長さの竿であればまあ大体何でも大丈夫です。初心者用のね、あのセットものでも大丈夫ですし、まあそれに合わせて釣り糸、ちょっとナイロンの糸を巻いてもらってスピニングリールで、もう本当にこだわりなくて大丈夫です。手軽に考えてもらえば大丈夫です。ただ短い竿はちょっとやりにくいです。竿が短すぎるとどうしてもね、堤防の際しかね釣れなくなったりするんで、やっぱり3メーターから4メーターぐらいの長さがあると便利です。なんかね、万能竿が欲しい方は、うん、磯竿3号430っていうキーワードがあるらしく、何でもやりたいよっていう方、私からそういうもの買った方がいろいろできるかなと。確かに確かに、うん、あとはやっぱ海釣りなんで落ちた時のためにね、絶対あってはならない落水なんですけど、もしも起こった時にね、ライフジャケットあると助かる可能性がぐんと上がります、はい、ライフジャケットもつけましょう、はい、あとはあったらいいものシリーズ、はい、すっげえ魚釣ってますね、はい、石川さん固まってる、鱗がすごいということで、魚を挟むトングみたいなものですね、うん、これあると便利ですよ ね、手汚れにくいし、あの怪我したりしないんで、うん、とあとは意外と重宝するタオル、やっぱこのコマ製を使う釣りは手が汚れたりするんで、タオルがあると結構清潔に釣りができます。あとはコマ製を混ぜたりとか、まあまあこう移し替えたりとか、お玉、まあ、今日ちょっとちゃんと専用のもの持ってきてますけど、まあ大きめのスプーンとかがあるとね便利です。これはちなみに今回このブロック型の網エビ、そうですね、網エビ、コマセとかアミエビっていうやつですね、はい、これ結構大事なのが、寒い冬場って溶けないんですよ、はい、冷凍で売っててね、うん、なのであの釣り具屋さんにお願いして解凍してもらったりとか、まあ、対応しないお店だったら前日までに買っておいて常温で、ね、置いておくと一晩で部屋の中でね溶けてくるんで、うん、そうしないと朝1時間ぐらい釣りできないです。そうですね、うん、餌がつかないんですよね、これを使ってね、そうギコギコするんですけど、うん、
これがつけられないとトリックサビキっていうのはもうそもそも始まらないんで、はい、あとはあの常温で保存できるタイプのコマセも販売されてるんで、うん、それもありだと思います。なんでこれにしてるかっていうと、まあ、体感ですけどこっちのが釣れるけど、ね、そう魚のよりもいいし餌をつけて釣る釣りになりますのでね、まあ、生ですね、はい、生釣りたいって気持ちが強い方はこっちを選んだ方が良いかなと思いますね。というわけで釣り場に到着したので、はい、早速アミエビの方を回遊してスピードエサ付け機スピードスピエサにつけ入れていくと。スピエサに、はい、どのぐらい入れますか。ね、これ少なすぎるとちょっと針につきづらいんで、こんもりつくとさせますね。おっと山田さん、何朗報。朗報、魚が見えます。魚が見える。ちょっと巻いてみますよ、うん、さあどうだ。プチプチしてるじゃないですか。もうすごい。おお、来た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 。近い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 。コマセと違うところにピチピチしてる。あ、本当だ。なんで？冬だから夏ほどバチャバチャなんだよね。ね。でも魚いましたね。いた。うん。ちょっと風がね。風もありますね。どう？来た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 。おお、いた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 。え、これすごい。これすごい。釣れるやんこれ。ね。釣れたやろ。片口イワシっぽい。っぽい。やりましょう、魚がいるうちにね、ね、そうそうそう、これ巻き続けることが大事ですからね。足を、ね、止める。そう、魚が入ってくる理由ってやっぱ餌がないと入ってきませんので、これを巻き続けるということが大事でございます。やっていきましょう、はい、まずはナイフに糸を通します。これ伸ばす前がいいですね、うん、伸ばす前に通しちゃいましょう。伸ばしていきます。ワクワクするな、もう魚見えてます ね。トリック、はい、開封しますね。スナップに通したらば出します。ハリスが細いからこういう時引っ張ってプチって切れないようにね、徐々にこうバックしながら外すと絡まないです。サビキってやっぱ針が多いから絡みやすいんですけど、糸を常に張りながら張りながら釣りをすると絡みづらいです。常にこうピーンと糸を張った状態に保つようにしましょう。OK。これが通常のサビキ貝ね。一番の違いはこの疑似餌がついてないことですね、うん。そうなんですよ。これで3号ぐらい ?3 号ぐらいですね。はい、じゃあトリックサビキに餌をつけていきます、はい、ね。まずはこの重り。これを持ってもらって、糸をピーンと張った状態にします。で、このまま張った状態で、このスピード餌つけ機の溝に、はめてギコギコします。 2,3 回で大丈夫です。そうするとほら、わあ、いっぱいついた。いっぱいつきますよね。すごい。これ針が2個ついてるから、うん、細かいコマセもしっかりつきます。なるほどね。これね、一瞬で終わるんです。一瞬で、これね、めちゃくちゃ超理にかなってるんですよね、これがね、うん、そうなんです。はい、じゃあ早速海の中に行ってみましょうか。はい、もう垂らすだけです。リールは特に使わずにこのままポチャンと垂らします。で、これ通常の、あ、来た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 。解説させてほしい。はい、もうかかってます。もう待ってるだけでいいです、うん、カゴがないんでこうカゴから餌を落とすような誘いはなしで大丈夫です。もうこうやって待ってるだけでも今ブルブルしてるけど、もう待ってるだけでほら釣れた釣れた釣れた。やばくない？え、もう釣れたの？もう釣れた。お、早っ。落として待ってるだけ。すごいね。これ何だい？カタクチですね。カタクチイワシ。やばい。すごい。やっぱトリックやばいですね。瞬間的に釣れたね。瞬間的に釣れた。はい、で今日は結構運よくね、うん、イワシが釣れてますけど、釣れない時もあるじゃないですか。うんうん、特に去年やったアジの時。あれね、ひどかったよね。なかなか難しかったですね。ね、うん、であの時はそこが良かったんですよ。海底付近、うんうん、でじっと待つ。うん、今日はもう15秒とかなんですけど、そうやって厳しい時はもう海底に垂らして1分5分置き竿で待ってみるっていうのもトリックサビキならではの釣り方です。で、そういう釣りしてるとこう餌を食べるオキアミとかを食べる魚が食いついてきたりもするんで、状況が厳しい時ほどちょっと海底で待つっていう作戦も取ってみてほしいです。今日でどうなるかちょっとやってみましょうか。そうですね。今日は多分海底につかないんじゃないかもしれない。イワシがいるんで。そうですね。海底でこう落としていって、着底してもう置き竿でもいいです。ね、わあ、もう今日はイワシがすごいですね。もう
もう仕掛けを上げちゃってますもんね。今日はやばいですわ。えらいこっちゃ。えらいこっちゃ。解説できない。実際にこの通常のサビキとトリックをちょっと横で並べてみて、お、検証しましょうか。強化差が変わるかっていう。うんうん、確かにそれ気になります ね。普通のサビキ、うわー。台風ですよ、ね。ちょっとそんな感じでいこうか。はい。はい、じゃやってみましょう。はい。よく見るサビキ。絶好調って書いてますよ。最高じゃないですか。ね、というわけでじゃあ早速。こんな感じですね。一般的な、いわゆるノーマルの、サビキ。本当にこれセットでね、カゴ付きも売ってるんで、もうこのまますぐやれるんですけど、トリックと違うのは全部餌がつかない。まあ、つけようと思えばつくんですけど、トリックサビキみたいに綺麗に餌がつかないんで、ここに、コマセ、いわゆる巻き、巻きになるもの、アミエビとか、あと今回ちょっと用意したんですけど、初心者の方に人気のこのチューブタイプですね。手が汚れないもの。多分セットで使われる方多いんで、自分はこれでやってみたいと思います。はい。で、近くでねこれ巻いちゃってるんで、どのぐらいね超過差出るかっていうのは、まあ、あんまりちょっと微妙なんですけど、ちょっと離れたところでやってみようか。そうですね、うん、あ、なんか実験かな。はい、この実験すごい気になるな。このぐらい離れたらいいか。そうです ね。これが便利なんですよ ね。手が汚れないよね。臭くないしね。堤防ね、どうしてもついちゃったら後で水で絶対流しましょう。準備できましたし、はい、魚もいます。超過比較やりましょう。対決、ガチ対決、どっちが勝つんだいっていうことで、ルールの説明ちょっとここに載せるんですけど、ノーマルサビキはカゴ付きなので、カゴにコマを入れるの、はい、その代わりチューブのものを使うので巻き絵をすることができないんですよ。なるほど。なんだけど山根さんはあのカゴ付きじゃないんで、うん、上から巻き絵するの OK。 ひしゃくでね、うん、シュッと。なんで山根さん最初に漁場を1回だけ作っている。最初に1回巻いていいの。最初に1回巻いていい。うわ、すごいアドバンテージですね。そう、だから俺カゴ入れたらその分コマセ出ちゃうからね。なるほどね。だから同時に比較しスタートして。わかりました。そうということでガチバトル用意スタートということで。よし、行きましょう。楽しみ。本人は同時にね。はい、じゃあちょっと僕餌つけます。ちなみに僕のは6本針です。同じく。じゃあ僕はルールにのっとって倍分を任せてもらいます。はい、はい、せーの。花は上から1メートル2メートルぐらい。そうですね。当たった。当たった。でもかかんない。そうか、たくさんつけた方がいいんだ。よし、乗ってる。来てるよ。来てるけど、いっぱいかけたい。まだ1匹しかついてない。だからあと10秒。10秒、はい。7、6、5、4、ドキドキする。あげまーす。お、絡まっちゃったけど、4匹。私、0でございます。嘘。こんなに釣れんのに、マジでこんなに釣れるのに、まさかのゼロ。ちょっとタイム取っていいですか。うん、絡んだ。これね、絡んだ時の対処法もあるんでちょっとお伝えしたいんですけど、はいはいはい、こうやっていっぱい釣れる時ってこう魚が暴れて絡むんですけど、うん、そういう時は重りを重くしてあげてください。なるほど、ね、今僕3号で絡んじゃったんで、はいはいはい、これ6号とかにしてみます。ちょっと仕掛けもあれしますね。で、今このようにサビキあるあるなんですけど、絡んじゃいましたね。これってもう魚がよく釣れてる時に起こるんですけど、魚が自由に泳ぐことでこう絡んじゃうんですよね。なので待ちすぎると良くないです。で、重りでカバー、重りを重くしてカバーすると、かかったら待ちすぎないで、緩めすぎない、これがサビキを絡めないコツです。なるほど、うん、常に糸はピンと張った状態を、針外す時も何する時も保つと、うん、そうしてもらうと糸絡みが減ると思います。はい、はい、じゃあ今まで3号の重りだったんですけど、これ7号手元にあったのに変えます。こうやって重りの予備も持ってくると臨機応変に対応できるかと思います。はい、すいません、お待たせしました。じゃあね、ストップウォッチつけましたんで、はい、さあおいでイワシさん。はい、お、もう釣れてる。
もう釣れてる、もう釣れてる。45秒も待てない。もう45秒も待てないよ、石川さん。もうかかってる。やっと来た。やっぱ重り重たくしたからこんだけ待っても絡まないですね。あげます。あ、落ちちゃった。3匹釣れた。おお、釣れた。入れてる時間が、うん、長いと、長いとこっちのサビキもカゴから餌が落ちるのを待たなきゃいけない。なるほどね。動かさなきゃいけないと。動かす回数が増えると、うんうん、こっちも釣れ出すから次60秒にしてみよう。わかりました。トリックサビキでも釣れてる日に弱いイメージあったけど、釣れてる日でも釣れるな、やっぱちゃんと。そうですね。はい、OK です。巻きます。やばい、ミスった。手前に巻いちゃった。しまった。長いですね。はい、2匹です、はい、うわー、やっぱ長いとそっちなんだ。はい、分かったことがあります。トリックサビキで長く釣れてる時に待つと餌が外れちゃいます。あ、なるほどね。魚が暴れるから、ね、そうです、そうです。あ、確かに確かに。で、その時に疑似餌が残ってるとずっと釣れるんですね。魚がいっぱいいるときはこっちの方が良さそう、ね、そうですね。ただ食いつきの速さはトリックの方が速いですね。早い、うん、だから30秒だとこっちに分があるけど、うんうん、1分待つと石川さんの方が釣れますね。なるほど。綺麗だね。でもね、カタクチイワシって鱗がピカピカでさ、背中が青くて美味しくいただきたいと思います。アヒージョ、アヒージョ、アヒージョ。はい、というわけで、まあ、トリックサビキをね、ちょっとこう導入編として初めてやる方にも分かりやすいようにちょっとお伝えしたんですけど、まあ面白かったですね。そうですね、はい、面白かった、うん、去年ね、僕らも2月、2月でしたね、アジ釣り行きましたね。そうそうそう、全く釣れない時に、もう本当極寒できつい時に、まあ、アジを釣りに行ったっていう動画があったんですけど、その時の方がトリックの破壊力は結構出てたし、ね、出ましたね、うん、なんか本当に厳しい時の、うん、情報を、ね、欲しいって方はそっち見ていただきたいかな、うんうんうん、ぜひ去年の動画を見てもらえればと思うんですけど、今日はすごいイワシの活性が高かった、うん、高かったですね。多分ですけど、なんかこのぐらいのね、ちっちゃい小魚を追っかけてイワシが入って、そのイワシがね、その小魚を食ってるようなね、うん、シーンがあったんで、なんでまあもう釣り初心者の方に難しい話なんですけど、疑似餌がね、そういう時っていいんですよ。やっぱ動くものに反応するので、餌を追っかけてるわけなんでね。なんでノーマルサビキでも結構釣果がね、割と均衡する。もしくはノーマルサビキの手返しいいから、もしかしたらノーマルサビキの今日良かった状況かもしれないですけど、トリックとノーマルの使い分けも重要かなと今回思います。トリックを用意しておきつつ、ノーマルサビキも用意しておく。これがサビキを失敗しないコツかなと。確かに、はい、思いますよね。魚がこういう風に回ってくることって非常に稀なケースになりますんで、魚がいるかいないか分かんないで、情報もなかなかない、とにかくサビキで魚が釣ってみたいってなったら、まずトリックの準備をし、でノーマルサビキも用意しておく、で両方やってみてくださいっていう感じですね。というわけで、今回サビキの入門講座ということで動画をお届けしましたけども、次ね、ちょっとまたこの今イワシがいる状況なんで、またやりたいサビキがもう一個あるんですよ。そのパニックっていう、あの蝶をそのなんだろう、攻めのサビキというか、とにかく数を釣るみたいな、ね、そうです、ね、仕掛けがあります。活性が高い時、そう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 、おすすめのサビキがあるので、それもちょっと交えて次回紹介できればなと思います。ノーマルサビキとパニックの比較にしてみる、うん、いいですよ、ね、いいですよ。それはちょっと比較してみよう。そうですね、パニックは我々もう 大親友というか、あの去年の夏さんざん美味しい思いさせていただいてるんで、そちらの動画もぜひ続けて見ていただければと思います。よろしくお願いします。お願いします。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあ次行きましょう。イエイ、イワシくんありがとう。